を狙う岡部、1回目。95メートルと距離は今一つ。ジャンプには不利な後ろからの風が吹いていました。今シーズン彗星のように現れた日本の船木和義。距離が出ません。雪の失敗。74メートル船木。船木は1回目38位で2回目には進めませんでした。オーストリアのゴルトベルが岡部悲願の優勝の前に立ちはだかるワールドカップチャンピオンです。この人は乗ってくる。この回最長の98メートル50。この時は有利な向かい風でした。ワールドカップ10勝の底力を見せつけます。世界選手権初出場の斉藤浩也、1回目を終えて10位につけています。今年は岡部と同じ24歳。リレハンメルオリンピックで飛べなかったペースをぶつけたという2回目。大きく回ってきた。大きく K 点を越えて 100m ラインのところまで来ました。空軍より大ジャンプ最高。 103m の最長不倒をマークします。カナダに入ってからめきめきと力をつけてきた最高。いきなり表彰台が見えてきました。2本目いい向かい風がもらえたら 100m は飛べると思って、やっと飛べたっていう感じで最高ですね。ジャンプも良かったし風も良かったです。最高です。目の前で最高にスーパージャンプを見せられた岡部の2回目。やはり気になるのは風です。もし僕の時に風が後ろから吹いたらもう諦めるしかないっていうか、もう斉藤もいいジャンプしたんで、もう本当すごいと思って。本当岡部出ました。風が来るか。うわっと来て伸ばしてきた、伸ばしてきた。岡部も大きく伸ばしてきた。大きく K 点を超えて、これも 100m ラインまで来た。昨日のノルディック複合では日本チームを苦しめた天候ですが、この時風は距離が出る向かい風でした。意地の 100m。 ゴルトベルが1人を残して2人のメダルがこの時確実になりました。そのゴルトベルがどうか。ガーッといかない。落ちた落ちた。やったやった。両親の失敗ジャンプ、岡部の金メダル、最高の銀メダルが決まった瞬間です。いやー信じられない。もう万年2位と言われてきたんですけど、それで、いやーまさかここでね1位取れると本当思ってなかった。いやー嬉しい。岡部君はやはりもうこれでもう斉藤がメダル確保したという、逆によし俺もという感じでいけたと思うんですね。逆にゴルベルがこれで追い込まれた立場になりますから、非常に立場的には、あ、試合展開を非常に冷静に読めるゴールドベルガーにしても、やはり非常に難しい展開だったと思いますね。本当に嬉しいです。もう夏の辛いこととかももう